日に、全国で公開されます。ご覧ください。ドクターさん、たけしさん、スピーカー担当のマンスーです。これからご覧いただくのは、チョコレートを食べたことがない人たちに初めてチョコレートを食べてもらおうという番組です。食べてもらうのは、チョコレートの原料、カカオを栽培している人です。実はカカオ農家の中にはチョコレートを食べたことがない人がいるんです。はい、一体どんなリアクションをするのでしょうか。それから生まれて初めて飛行機に乗るおばあちゃんを撮ったドキュメントも紹介しますので、ご覧ください。松のカメラ番組から初めてのチョコレート。番組リポーターがこの立ち回りで噛んだ。ここコントワールカカオの輸出量世界一です。カカオといえばチョコレートの原料ですが、カカオを栽培している農家の中にはチョコレートを食べたことがない人が多いといいます。さあ、果たして彼らは初めてチョコレートを食べた時どんなリアクションをするのか。このカカオ豆がどんな下物になるか知ってます？全然知らねえな。噂ではよ、なんかすっげえうまいもの作ってるんだよ。出来上がったものは見たことねえんだよ。実はこんなものが作られているんです。これチョコレートっていうんですけど、このカカオ豆から作